皆さんこんにちは。目の前には Lenovo IdeaTab Plus 12.1 マットエディションがあります。このデバイスで認証情報を消去する方法をご紹介します。まずは設定を開きます。左側のセクションで下にスクロールしてセキュリティとプライバシーを探してください。次にもう一度下にスクロールしてその他のセキュリティとプライバシーを見つけます。ここでさらに下にスクロールして暗号化と認証情報のオプションを探します。タップしましょう。ここに探していた認証情報を消去というオプションがあります。それをタップして OK を押して確認しましょう。画面ロックがある場合は入力して完了します。これで情報が表示され、オプションも無効化されました。つまり証明書がすべて削除されました。以上です。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。